ですね。こないだもさ、そう覚えてます皆さん。カニクリームコロッケ。カニクリームコロッケが。カニクリームコロッケ。ソースにはうるさいもんね。そうそう、今ついてるマネージャーが本当にね、松本人の名言を生み出すんですよ。二宮さんお願いします。普通カニクリームコロッケにソースが来た時に、例えば自分が思ってるソースじゃなかったら、違う、あっちのソース持ってきてが普通じゃん。松本さんはその人に向かって、ソースこれはステーキソース激切れ違うんだよそれね、俺にも言い分あるんだよ激切れなソースに対する温度がそれはステーキソース違う、一回ね、あの俺らはそのコンサートのライブ前とかによく肉を食うんですよ。ステーキをよく食べるからステーキを用意してもらってて、そのステーキを食べるためのステーキソースとか塩とかわさびとか結構いろんな味を楽しめるように用意してもらってんの。したらニノのなんか差し入れでカニクリームコロッケが入ってたんですよ。でカニクリームコロッケ俺大好きなんですよ。なんだけどそのカニクリームコロッケにちょっとなんかケチャップのソースみたいなのが横に添えられてたの。なんだけど俺はカニクリームコロッケはソースで食いたいんですね。俺は、はい、分かるよ、分かる、それで食べたいんだ。それぞれ中のクリームソースと、うんうん、あの茶色いソースをかけて食べたいんだけど、マネージャーさんにちょっとそこにソースあるからソース取ってくんないって言ったら、これですって持ってきた。いやいやこれは違う、これはステーキソースだから、ちょっとあの普通のソース持ってきてって言ったら、全く同じものを2分後ぐらいにもう一回動いたんですよ。でいやいやこれ違うじゃんっていう話をしたら、いやこれソースですって言われたから、パッて見てステーキソースって書いてあるから、これはソースじゃないステーキソース。歴代マネージャーアンケートまだまだ続きます。俺は普通のソースが欲しいです。